でね、一番早く英語をペラッペラになる方法があるんです。何だと思う？ねえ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 、中学で3年英語勉強して、高校で3年英語勉強して、なんで普通に英語で会話できないんや。おかしくない？思うよね。なんで普通に英語で外国の人と会話できないんだろうって俺前から思ってたのよ。で、一回僕は東京工業大学っていうところの、まあ、グローバルリーダーシップ部門っていうところがあって、まあ、英語をちょっとお手伝いしてたんですよ。で、その時にものすっごい頭がいい教授の人たちが、いや、クリスね、実はね、日本の教育で学ぶ英語っていうのは大学の受験を成功するために設計されてるんだよね。海外で、ね、会話するっていうんじゃなくて、その東大とか慶応とかいい大学に入るためのトレーニングなんだよって言ってくれたのよ。は、確かにそうだよね。ね、6年8年英語勉強してたら普通だったら話せるようになるよね。うん、だってヨーロッパに行くと、ヨーロッパの人たちは全然英語普通の、ね、多い人は話せるんだよね。でもなんで日本だけは英語話せないんだろうって思ってて、今日はね、僕の3つのポイント、多分これを聞いていただけるともうマジで英語が楽になると思う。楽に話せるっていうか、もう楽に、もう英語自体が楽になると思うんだよね。で、本当にね、日本っていうのは素晴らしい国なんだよ。で、この日本人が日本ってどのぐらい素晴らしいのかって多分気づいてないぐらいめっちゃいい国なんや。こんな平和で安全で、ね、どこ行っても水が飲めて生活ができて超いい国なんや。で、この日本人の考え方、おもてなしとか、ね、マナーとか心がけとかをもっと世界に、ね、広げてもらいたいのよ。すると世界がもっと良くなるのよ、ね、日本はマジね、ある意味天国みたいな国なんだよ、ある意味。 Alright? でもさ、ね、外国人と話そうとして、外国人って Hey, my name is、 あーやべえ、今度ちょっと発音間違えたら変に見られるかもしれないから黙っとこうみたいなレベルで全然コミュニケーション取れてないじゃんみたいな感じなのよ。なのでね、ちょっとこのビデオでぜひですね、英語のね、スキルっていうか英語の話し方を磨いていきましょう。 Alright! でね、一番早く英語をペラッペラになる方法があるんです。何だと思う？もうマジね、もう正直今すぐ英語がペラペラになれる方法があるんだよ。まあ6年ぐらいね、まあ、もしあなたが大学生で6年の英語の勉強をしてたら、何だと思う？ちょっと深いから遠回りで説明させてください。 Alright. 英語っていうのは何や？コミュニケーションのツールやろ。ねえ、よく考えると俺の喉からラララララっていう声が出てきて、ラララっていうのに意味をつけていって、で、相手もその意味が分かって、それが language、 言葉でしょ。で、日本語っていうのもあって、英語っていうのもあるわけよ。相手の考えが分かること、だからある意味コミュニケーションのツールなんだよ。 Alright、 じゃあね、ここが目的なのよ。ここ気をつけんといけないのは、英語を話す目的は何なんですかっていうことなんですよ。わかる？で、ここで気をつけていただきたいのは、ネイティブのアクセントで英語で話すことと、ネイティブじゃないサムライアクセントで英語を使うことって別のことなのよ。これを大きく大きくもう頭にぶち込んでもらいたいわけよ。わかるかい？ネイティブの発音、子供の時に英語喋ってなくてね、でもその筋肉がネイティブの動き、この舌とかを R とか言えない難しいのを、それを大人になってそれをネイティブにしようっていうのは、エベレスト登るかっていうぐらい超ハードルが高いのよ。ね、ネイティブのように英語が話せる人、ね、ネイティブのように英語が話せるようになると何が起こるのっていうことなのよ、ね、
で、もう一つ、英語で会話ができるようになると何が起こるのっていうことなんですよ、ね、で、ここでもう一つ戻るぜ。目的なのよ。何を英語でしようとしてるの。例えばビジネス、あなたは会社で英語を使ってビジネスしないといけないの。面白い話があるんだよ。僕ベイジン、中国に行ったわけよ。で、中国のでっかいなんかビルのモールみたいなのがあって、なんかすげえかっこいいスーツケースを10年前に買ったことができた。買ったのよ。で、その時2万円とかおばちゃんが言ってたのね。で、このようなビジネスを僕とそのおばちゃんは英語でやってたのよ。 200ドラー、200ドラー、No, too expensive. No, no, okay, you good looking, you good looking. 180, 180ドラー. No, too expensive. Okay, today you're lucky day, lucky day, 150, 150. っていう感じで No, no thank you, I leave って言ってね、出るふりして、そうするとおばちゃんが OK come back come back OK 100 OK 100 OK please take back みたいな感じで、まあそういう交渉をして僕は3000円まで落としたんですけれどもね。ポイントはこのおばちゃんは発音気にしてたかっていうと気にしてなかったのよ。この彼女のビジネスの生活、ビジネスのために発音、ネイティブ的な発音は必要だったか、変わんないわけよ。ね。150, no, no. Okay, you good looking. You know, all right, sir. You know, I really do appreciate you coming to the shop. And I must say, you're a fine looking gentleman. And because of that, I can drop the price to $150. How about that, sir? みたいな感じで来ても、150, no! みたいな感じでも、ね。目的はスーツケースを僕が買うことで彼女が売ることなのよ。わかるかい？だからこの目的によって必要な英語のレベルが変わってくるんだよね。ね。だからもし本当に英語で何したいのかっていうと、普通に外国の人たちと会話がしたい、ね、普通に話したい、友達を作りたいって言ったら、逆に変に気を使った下手くそなネイティブアクセントを目指すんじゃなくて、サムライアクセントで十分なわけよ。わかるかい？わかるかい？サムライアクセントっていうのがあるわけよ。超かっこいいので、外国人の人たちは超憧れてんので、どういうことかっていうと、ハロー、マイネームスタロー、 This is a coffee mug, I come from Japan, Yes, we like to eat sushi and drink sakeVery fine country. 超かっけーのよ。超かっけーのよ。ここ、Hello, my name is Taro. I like to drink coffee.、my country is Japan. みたいな、しなくていいって、そんな形で話してるから、自分でも気を使っちゃって、この発音間違ってるかなとか、いや、もう堂々かっこいいジャパニーズサムライアクセントで話してくれよみたいな感じなんだよね。ね。別に趣味としてね、憧れがあるからネイティブアクセントで話したいって言うんだったら全然いいんやけど、友達を増やしたいって言ったら堂々とサムライアクセントで通るわけよ。 Alright, じゃあちょっとね、今いるチームメンバーの方にちょっと出てきてもらって、英語の文章をサムライアクセントとなんか発音頑張る感じで読んでもらいましょう。ちょっとゆかちゃん、ゆかちゃんです、編集やってくれてます。Alright. じゃあ適当に英語の本で OK、 これサムライアクセントじゃなくて普通のなんか学校のクラスでみんなの前で読むみたいな感じで、この一行だけ読んでみて、このプロ2からプロセスまでいきます。はい。 To start the building, you are to do this. You have to employ a two-part process. あ、全然通るじゃん。今ので100点満点やん。今の結構、それをサムライアクセントっていうのよ。もうちょっと侍の感じで言ってみて。To start the building, you are to do list. You have to employ a two-part process. はい。それで 100% コミュニケーションは
通ってるのよ。わかる？だから何の目的かって言って、このラインをこの行を誰かに伝えるって言ったら、今のアクセントで通ってるのよ。わかる？わかります。通ってるんですね。全然問題なく通ってるのよ。なんか通らないと思ってました。そう、なんで通らないと思うんだろうね。なんでですかね。もっとうまく発音しないと R とか聞き取れないんじゃないか。いや全然、いやだってさ、英語話してるのってネイティブの人だけじゃないもんね。ね、なんかスウェーデンとかヨーロッパの人たちもネイティブじゃないし、インドの人たちもネイティブじゃないし、アフリカの人たちもネイティブじゃないし、中国の人たちもネイティブじゃないから、逆に英語を話してる層の中でネイティブの人の方が少ないんじゃない。あ、じゃあ英語は俺たちのもんだよ。ありがとう、イカ。ちょっと面白いのがあるの。どのぐらいの完璧なアクセントでを知らないと、英語でしっかりした大手企業とかしっかりしたところで英語のビジネスはできるのっていう質問なんだけど、ちょっとこのビデオを見てくれないかな。 Every year on August 19th we mark World Humanitarian Day in honor of aid workers who have lost their lives in the line of duty。 これは、まあ、あの国連の元事務総長のパン・ギムンさんなんだよね。正直言って彼のアクセント聞きづらいぜ、ね、でもね、国連のトップになったわけよ。わかる？っていうことは、アクセントっていうのはあんまり正直関係ないんだよね、リアルの世界には。で、関係あるって思ってるのは気にしてる人だけなんだよ、ね、もう一つのポイントやな。外国人が日本に来るやろ、ね、で外国人が、ね、完璧な日本語のアクセントで話してなくて、あ、こんにちは、僕の名前はクリスです、カナダから来ました、もうカナダはとても綺麗です、雪は、ね、冬は雪がいっぱいあって、スノーボーディング、あ、僕大好き、でも日本はとてもいい国ですよ、みたいな感じで全然気にしないやろ。っていうことは、日本人が日本人のアクセントで英語話してても誰も気にしないわけよ。で逆にちょっと個人的に僕がいつも疲れるのが、なんか英語を頑張っている日本の友達とかが変なネイティブアクセントで R とかめっちゃ頑張って言ってて、なんか言った後に僕のことを今の感じで合ってたみたいな感じでむって見るのね。でこれが結構しつこく何時間も続くわけよ。で最初の5分だとかは Yeah, great, your accent is great みたいな感じなんだけど、これ1時間2時間するとマジ疲れるのよ、本当に。だからポイントは自分のこの英語の目的ね、ビジネスだったらどのぐらいの完璧な英語じゃないといけないのか。まあ国連の元のトップの人のアクセントでも通るわけやろ。ビジネスでちっちゃい商売するんだったら、その中国のおばちゃんの100ドラ100ドラでも目的には応じてるわけよ。なのでこの目的を、何のために英語を話したいのかっていうのをもう極めるように理解することが最初のステップなんだよね。で2つ目のレッスンというかポイントがあるんでしょう。それは何でしょうか。それはね、ちょっとこれずるいぜ、わざと下手な英語で外国の人と話して、下手な英語で話しても失敗できないんだって実感することなの。僕は、まあ、LINE のコーチングとかいろんな、ね、英語で教えたりとか、東京工業大学でも機会があっていろんなことで、ね、英語を教えてるんだけど、日本人の方のナンバーワンの悩みは発音とかを気にしてるんだよね。もし相手に伝わらなかったらどうなの、今間違った英語を使っちゃったのかな、間違った英語を使ったら変だって思われるから話すのやめとこうっていう、その心のメンタルの不安なんだよね。で英語を上達するには英語で話している機会を増やしていけば、ね、経験になるからいいんだけど、その話すきっかけの時にブロックが入っちゃってるわけよ。なのでここのずるい方法は、
ガチ、わざと下手な英語を使ってみることなの。Hey, how are you? It's such a nice day out. So what are you doing this weekend? っていうのを、Ah, how are you? This weekend, I plan very fun thing. You have plan for weekend? みたいな感じでガチ落としてみるわけよ。そうすると意外に相手も、はいはいはい、Yeah, I'm doing stuff this weekend. What are you doing? みたいな感じで会話は進んじゃうんだよね。本当に試してもらいたいの。でこれ実感しないといけないんだよね。分かることと実感することで全然違うから、ね、すると、あ、普通に英語って下手なアクセントとかで全然話してもいいんだ。で中には嫌なやつが出てくるわけよ、ね、中にはお前なんでこんな発音できないのとか、ははお前の発音おかしいよとか、ははお前が言ってること変だよとか言ってるわけよ。正直さ、そういうやつと付き合わなくていいよ。そういうやつ無理して友達にしなくていいよ。程よい距離置いとこうぜ、そういう嫌なやつは。ほんまで、自分が欲しい友達は自分のアクセント気にしない人たちだよ。で、なんか外人が変な、お前のアクセント変だなとか言ったら、じゃあお前日本語で話してみろよって返してみなよ。 You try speaking this in Japanese ね、多分無理よ。まあね、そういうポイントもあるんで、大切なポイントはわざと下手な英語を使いまくってみるっていうことなんですよ。 Alright! で、3つ目のポイント、英語が上手くなる3つ目のポイント、これはね、どうしてもあれなんやけど、リスニングのスキルを上達することなんだよね。日本の英語の教育ってライティングがめっちゃ多いわけよ。リーディングとライティング。なぜかというと、大学の受験で先生が来て、 OK、 じゃあちょっと英語でこれを言ってみてくださいみたいなのないやろ。でも2020年には学校教育の義務が変わって、大学の受験も大きく変わってくるので、教育の革命が来て、こういう本とかね、これはね、あの素晴らしいね、あの山口作さんの学校教育がガラッと変わるから親が知るべき今から始める子どもの学びっていう本に結構詳しく書いているんですけれども、今度は大学の受験で英語のプレゼンテーションが必要になるっていう噂もあるんですよ。なので今の大学の受験にはリスニングってあんまりしないと思うんだよね。リーディングとライティングで難しい言葉の意味が分かるとか、とかこの文章の中でこの正しいのを選びなさいとかなんだよ。でもそれをやってるからどうなってるかっていうと、リスニングが弱いわけよ。で、スピーキングも弱いわけよ。で、正直言ってスピーキングはあんまり気にしなくていいわけよ。あのおばちゃんの話、中国人のおばさんね、150とか全然ね通るわけよ。で、サムライジャパニーズでコミュニケーションを取るから、スピーキングは正直言ってね、もしあなたが弁護士になるとかね、そういうことだったら違うんだけど、普通に外国の友達を増やしたいっていうんだったら、スピーキングはあんまり気にしなくていいわけよ。でもリスニングの勉強をあんまり学校でしないから、正直言って相手が何言ってるのかって分かんないわけよ、ね、でもね、ここで一つ言えるのはドンマイなのよ。正直言って俺もアメリカ人とかカナダ人が話してるときは完璧に分かるんだけど、ね、スコットランド人とか、ね、オーストラリア人とかで聞いて、Hey mate, then this way, and I say I'm going to skin that man だよみたいな感じで言って、はなんやでってなるのよ。だからこのリスニングっていうのは日本人だけじゃなくて外国の人たちもはーってなってるわけよ、ね、なのでこのリスニングだけはちょっと、まあ、ネットフリ見たり YouTube 見たりとかして、リスニングだけはちょっと上達することが必要なのかなって思います。Alright. なのでこれがクリスの本当に英語が上達になる3つのポイント。何のために英語を使いたいのか、英語の目的は何なのか、でネイティブのアクセントで話すっていうのはエベレストに登るみたいなハードルがめっちゃ高いこと、めっちゃ時間もかかるし多分お金もかかるんや、ね、ですっごいコミットメントがいるんだよ。でネイティブのアクセントがないと英語話せないかって言ったら全然そう関係ないわけよ。なのでそれは別の目的だと思うんだよね。それはなんかネイティブのように話すロマンとかはそれは全然いいと思うのよ。で2つ目はわざと下手な英語で話しまくること、もう勇気持ってわざと大失敗してみ、ね、でどうなるかって意外と通るのよ。で3つ目はどうしてもリスニングは
ちょっとやらんといけないなっていうことなんですよ。 Alright, you guys, 本当にね、もう日本っていう、本当に日本いい国なんや。だもっとね、みんなね、もう気軽に海外に出てね、日本ってね、いいこといっぱいあるんだよって、で外国人の人たちも知らないから教えてやったらね、もっと世界良くなるよ、ほんまに。うん、だから気軽に英語を話せるようになってくれる人が増えたら俺は嬉しいぜ。 Alright you guys, thank you so much for checking out this video. Love you guys and I will see you next week. ありがとう、じゃあね。I just wanna be with you like here with you, just like this. I just wanna hold you.